ずるずるいけちゃう。みなさん、こんにちは。シトアナンです。カレーじゃなくて、カレーうどんが食べたい日ってありませんか？カレーうどんって、翌日の余ったカレーで作りがちだけど、それって、カレーがかわいそう。アナンがうどんのためにカレーを作ってあげるからね。ということで、今回は、余り物カレーで作るなんて言わせません。特化型カレーうどんを作ろうと思います。具材を切ります。じゃがいもは、食べやすい大きさに切ります。今回は具材意外とポピュラーだよね。みんなが入れるようなものですね。ちなみにじゃがいもはちょっとちっちゃめがいいかもしれない。あんま大きすぎると火が通らないんで。玉ねぎは半玉スライスしていきます。普通のカレー作る時よりは薄めでお願いします。主役がうどんだからさ、あんまり存在感あると大変だし、食感がね、玉ねぎが残るのが嫌なので薄切りにします。薄ければ薄いほどいいかもしれない。楽しく喋ってたらなんかうまく切れてなかったね。これネギは斜めに切っていきます。ネギが入ることによってカレーうどん感が増しますよね。お店でカレーうどん食べると絶対ネギ入ってるから作ってて思ったんだけどさ、なんでカレーうどんってネギ入ってるんだろうね。だってカレーネギ関係ないじゃん。普通にさ、うどんぶち込めば全然美味しいのに。調べたんだけど、ネギが入ってるのはカレーナンバー、入ってないのはカレーうどんになるそうです。厳密に言うとアナオが作ってるのはカレーナンバーになるんだね。鶏ももは一口大よりちょっと小さめにカットします。毎週鶏もも調理してる気がする。男の子はみんな鶏ももが好きなのね。配信中にさ、アンケート取ったらみんなもももって言ってた。これ生配信でも言ったけどさ、男子はお胸が好きなくせに食べるのはももがいいんだ。やーねー、男子でもやだやだ。太もももいいなってか、スケベ。嘘です嘘です。いいと思いますよ、何を好きでもいいと思いますけど。あのあれですよ、胸派ですよ。カレーうどんのお肉は鶏が一番いいと思ってる。やっぱり鶏ってお出汁が出やすいのよ。自分から出る油がもう美味しいから、煮るだけでもね、味がしっかりするわけよ。牛さんと豚さんだとやっぱりちょっとどうしても油が多かったりとか、あと雑味がね結構あったりとかするので、鶏が一番おすすめですね。お鍋に油を敷いて玉ねぎを最初に炒めます。しんなりしてきたら鶏肉を入れます。全部一緒に入れないのって思ったかもしれないけど、この方がやりやすいのよ。全部入れると混ぜるの大変だから、あのは分けてるだけなんで、あとは序盤に入れるとね、油を出してくれるんですよ。そうするとじゃがいも入れた後ね、じゃがいもが鶏の油をまとって美味しくなりますよ。ちょっと油が出てきたらじゃがいもを入れます。ある程度炒めてるとじゃがいものさ、外側だけがちょっと透明っぽくなってきますよね。なってきたらお水を入れます。蓋をして15分煮ます。皆さんはカレーうどんって普段食べます？お店には置いてあるけど、めったに頼まないよね。15分経ちました。火を止めます。ジュクジュクに煮えてますね。ここにケチャップを結構入れるよ。ケチャップはデルモンテのリコピンリッチというものです。トマトの甘みがね強いんで、とってもカレーにもおすすめです。カレールーを入れます。今回使うカレールーはコクムロにしました。この後白だしを使うんだけど、他のメーカーさんだとしょっぱかったり辛かったりして、白だしとねバランスが悪いんですよ。しっかりカレールーを溶かしていきます。前も言ったけどカレールーは火止めてからね、入れた方が溶けやすいので、皆さん真似してみてくださいね。白だしとお水を加えます。沸騰したらネギを入れます。これでね、ぐっとね、カレーうどん感が増しますから。冷凍うどんをチンします。弱火でクツクツ煮ます。おネギをかけて、できた！
特化型カレーうどんです。もう行っちゃっていいっすか自分。さてさて、美味しそうなお汁ですこと。おっと、だいぶドロッとしてますね。汁すくえない。いただきます。これよこれ。カレーってさ、何と合わせてもカレー味になっちゃうじゃん。野菜とトマトケチャップの甘みとネギの香りがしっかり残ってる濃厚な野菜味に近いかも。我慢ならねえ、すすろうすすろう。すごいドロッドロ。うわあ。うま。すっごいコクがある。これは鶏の旨みかな。後味がさっぱりしてるの、多分ケチャップの程よい酸味のおかげだね。こんなに濃いのにズルズルいけちゃう。お肉とジャガイモもいってみよう。美味しいです。すごく柔らかいし、ジャガイモがちょっと崩れてて舌触りがすごくいい。お肉も炒めてからお水を入れてるので美味しい汁が逃げてない。そんなわけで今日は特化型カレーうどんを作ってみたんだけど、濃厚かつ後味爽やかな極うまカレーうどんができちゃいました。皆さんもぜひ作ってみてくださいね。では次の動画でお会いしちゃうぞ。シトーアノンでした。バイバーイ。